ポップティーン TV。 こんにちは、イライラです。今日はジャイフルエリさんにカタログ請求をするとトートバッグがもらえるんですけど、そのトートバッグを紹介したいと思います。これですね。すごいいっぱい入るようになっているので、イラのはサブバッグとして使ってるんですけど、で今日は中身を紹介したいと思います。まずはこれですね。ポップティーン、発売されてるポップティーンです。ぴったり入るし、これ入れても全然余裕あるぐらいだから大きいです。でこれがスケジュール帳と鏡、メイクポーチですね。喉が渇いた時のお茶、ジャスミンティーが一番好き。携帯用の充電器です。これ本当はいつもこうやってちゃんとくるくるしてます。これはカード類ですね。これがお腹空いた時のチョコ、冬だから今日来た時かぶってた帽子とマスク。ででーん、こんなにいっぱい入りました。じゃじゃーん、こういうマチついてるから整理整頓して入れられるのもポイントです。カタログを請求するだけでこれがもらえるので、すごいお得なので、みんなもぜひカタログ請求してもらってお揃いで使ってみてください。ではイライラでした。バイバーイ。こんにちは、みちょぱです。イエーイ。私もカタログ請求をしてこのトートバッグをいただいたので、中身こんなにいっぱい入ってるんだけどね、何を入ってるのか紹介しちゃいたいと思います。イエイ。はい、拍手してみんな。やらされてるか。うちはこのでっかいから、私服の撮影とか例えば荷物が多いので、まあ、例えばこういう T シャツだったりとか、ちょっとシワクちゃん、まあさっき飲んでたホットレモンも密かに入ってるんですけど、あとはほらまだこんな、なんかニットガウチョまで入るんですよ。結構かさばる。わかる？言いたいことわかるよ。こちらもかさばるジーパンという、スキニーのジーパンも入っちゃってるんです。すごくないですか？すごーい。こんなにたくさん入るの。とりあえずそう、撮影の時とか荷物多いしね、すごく使えるんじゃないかなと。イラストも可愛いということで、私もすごい愛用してるので、みんなもお揃いでよかったら使ってみてください。カタログ請求はこちらまで。上で上。バイバーイ。